なんだ。信じられねえ強さだ。ちょっとそこな。
いらっしゃいませ。いいな。ありがとうございます。その気にさせたんじゃねえか。私知りません。勝手なこと言わないでよ。いいからこっち置いてって。何にもしないんだからさ。嫌です。何を。おい、この野郎、舞ちゃんこっちに渡せよ。口の利き方を教えてやる。なんだよ、そんなんでビビると思ってんのか。消えなさいよ、この酔っ払い。くそ、知るか、ナッパス。ありがとうございました。あの親父超しつこくって。あ、私、マイって言います。もしよかったら、すぐそこにいいお店があるんです。お礼に一杯おごらせてもらえませんか。美人の誘いは断らないことにしてるんだ。そんな、美人だなんて。でもよかった。ここ私の行きつけの店なんです。お兄さんにも気に入ってもらえるといいですけど。私って酔うと男の人に甘えちゃうんですよね。だから気をつけるようにはしてるんですけど、お兄さんみたいな人とだったら安心して飲めちゃうかも。私、男はやっぱり強くなきゃダメだと思うんです。その点、お兄さんは凄みもあるし、ワイルドだし、なんか好きになっちゃいそう。お兄さんは舞のことどう思います。可愛いよ。食べちゃいたいくらいだ。本当ですか。やだ、恥ずかしい。けど嬉しい。舞は今が食べ頃だから、お兄さんみたいな人に食べてほしいの。
慮しないでね。舞のおごり、乾杯しよう。二人の暑い夜に。ああ、乾杯しよう。すごい、強いのね、お兄さん。きっと、あっちの方も。私ね、お兄さん、ここんとこついてなくてさ、男運が悪いっていうか。でもそれも今日でおしまいかもね。私今夜はいろいろ忘れたいな。だからもう少し付き合ってね。乾杯。ああ、乾杯しよう。素敵。もううっとりしちゃう。あら、どうかした？お客さん、大丈夫ですかい？おい、おい、なあ、あんた、大丈夫か？やられたな、あんた。あの女、ぼったくりのキャッチだったんだよ。この町じゃよくあることさ。ま、勉強代だと思いなよ。いらっしゃいませ。ありがとう。いらっしゃいませ。一人どうよ、俺らと一緒。その態度が気に入らねえ。後悔する。いらっしゃいませ。
消えろよ。邪魔だ。ありがとうございました。